にちは。本日も私後藤がご案内いたします。本日ご紹介するお家は家ラボのスキップフロアというお家になります。はい、こちらの物件ですね、ポイントが大きく3つあります。1つ目は、名前にある通りスキップフロア構造ですね、のお家になります。これどういうことかというと、コンパクトな空間、この大きな窓の中で、スキップフロア、少し空間にこう断層をつけて一つ一つの空間を大きく使うという窓の、構造、作り方ですねをしている物件になります。ですので、なんとコンパクトながら部屋が個室4つ、4LDK、さらにアウトドアスペースっていうまたさらに空間があるという面白い窓になっているので、ぜひ楽しんでください。そして、2つ目のポイントはリビングダイニングキッチン、こちらがなんと、2階にあります。2階にあるっていうちょっと変わった間取りですが、そこがまたいいポイントがありますので、ぜひそちらもご覧ください。それから3つ目が、とっても大きなウッドバルコニーが今回あります。で、大きなというのはどのぐらいかというと、なんと今までご紹介してきたお家の中でも、お家のウッドバルコニーのなんと2倍の大きさがあります。で、2倍の大きさがものすごく広くて、いろんな使い方ができるので、ぜひそこも注目して最後までご覧ください。それでは早速ご紹介を始めたいと思います。はい、行きます。せーの、ドン。着きました。まずはここからご紹介していきます。ただここはどこかって話ですよね。はい、では皆さんに質問です。ここはどこでしょう。はい、5、4、3、2、1。はい、こちらはどこかというと、正解はこちらです。私が今いるのは、外に靴のまま出てきたんですけれども、実はこの中は全部コンクリート打ちっぱなしになっています。ですので、その後にこう車を止めて、もうギリギリまで車を止めて、そこから靴のまま荷物を出し入れすることができます。で、さらにコンクリート打ちっぱなしになっているので、自転車とかバイクとか持っている方もそのままこうここに乗り入れて、でここでメンテナンスをしたり整備をしたり磨いたりとかですね。で、なんなら全部この下だけではなくて、ちょっと立ち上がりで、ね、下もこうコンクリートの壁が続いているので、ここでちょっと掃除、水洗いとかっていうのもできます。一気にバシャーっと水を流してここを掃除することもできるので、汚れとかっていうのも、掃除しやすいので気にしなくても大丈夫です。もう一つ、このアウトドアスペースが外からこう使えるだけではなくて、実は外から入ってきて、そのままここで木を取って、ここに扉があります。開けるとここから室内に入ることもできます。はい、なので、ここから行き来することもできますし、帰ってきてそのままこう帰ってくる、入ってくることもできますよね。いろんな使い方ができます。さらにちょっと嬉しいのがこっちですね。はい、窓もなんですけど、クーラーもついているので、ただ単に倉庫っていうだけではなくて、部屋としても使うことができます。はい、なので結構アウトドアとか、アウトドアが好きなご家族だったり、自転車バイク持っている方だったりっていう方にはとっても人気の窓辺になってます。で、せっかくなのでそのまま外ちょっとご紹介していきますね。はい、ここですね、ちょっと今回すごいのが、駐車場がめちゃめちゃ広いんですよ。ここですね、最大8台から詰めたら10台は詰められます。うんうんうん、はい、
ないと広いです、余裕があります。やっぱりこうアウトドア好きなおかげでちょっと大きな車とか乗ってる方で多いですよね、はい、そういう車も余裕を持って止めて荷物の出し入れとか積み下ろしもすごいしやすいですね。あともう一つこっちですね、バルコニーがあるんですけども、まあ、これまた後で2階からもご紹介します。ウッドバルコニー、やっぱりウッドバルコニーがあるってことは下がその分こうまた有効活用ができるんですね。下も全部コンクリートの形になっているので、まあ、先ほど中だけではなくてこちら側に自転車とかバイクを止める場所として使っていただいてもいいですし、あとはやっぱり沖縄なのでサウナ。例えば外でワンちゃんとかペットを飼っているご家庭とかであれば、ここにこう犬小屋を置いてあげて、で駐車場側に柵をつけて、ここを全部ドッグランにしてあげるとか。あ、いいですね。いいですよね。風通しもいいから、はい、いいですね。風通しもいいですし、ちょっとこう光にもなりますし、のびのびと遊ばせてあげることもできるので、なんかとってもいろんな使い方こうまたできますよね、はい。スキプロは白をこう基調としていて、玄関前のこの辺とかね、ここだけで貧墳って私たち呼んでるんですけども、この貧墳がレンガのデザインがとってもこう組み合わせとして高級感もありますし、落ち着いた雰囲気を出しているのでとても素敵ですね。でこのレンガ調の外壁に合わせて玄関の足元似た色合いを入れているので、とってもこうまとまりがあって綺麗ですよね、表面が少しザラッとしているタイプなので、今歩いてても、ね、すごい滑りにくいです、雨の日ってタイルすごいツルッと滑って危なかったりするんですけども、こうやって凹凸があるタイルだとクッと滑り止めしてくれるので、小さいお子さんであったりとか、あとは年齢が高い方、お年寄りの方でも安心して出入り使っていただけますね、はい。では玄関入っていきます、またこの玄関が今回新しいですね。そうですね、今までちょっとデザインが変わりました、初めてのタイプです、はい。木目っていうのがまた落ち着いた雰囲気があっていいですよね、で隙間にこう何ですかね、隙間がこう空いてるので、ここから光が室内に入っていくようなデザインですね、はい。じゃあ早速中に入っていきましょう。はい、お邪魔します。白を基調とするのとっても明るいですね。明るいですね。そして先ほど の玄関のスリット、中から見たらまたいいですよね。このいろんな上から下まで中開けて光が入ってきているので、なんかしかもこう横にこうライン状に光が入ってくるとすごいスタイリッシュ で明るいですし、素敵ですね。本当ですね。光が柔らかい感じが、なんか外から見たのの感じとまた違う印象ですね、中からだと、玄関が、収納が2つあります、はい。玄関の収納2つって結構大きいですよね。なので1つで十分なんですけども、もう1つついてました。それぞれ開けますと、こっちも開けますね、はい。奥行きのある、収納が2つあります、で今こう何もこうついてないんですけども、これからこうやってレールを横につけて棚を乗っけて、高さが変えられる可動棚を両方つけていく予定です、でもう一ついいのが、こちら側手前側の収納は玄関からこう土間が続いているんですよね、ですのでちょっとこうなんか長靴とか
ってすぐにこう雨の日を帰ってきて直すとかよりかはちょっと下にポって置いておきたいものだったりしますよね、うん、でもそれが汚れたりしたらなんか掃除の手間感があるとすごいこの辺がごちゃごちゃってしてきちゃうんですけども、しっかり直せますし中も全部吐いたりとか、うん、水洗いもできるようになっているので、ここすごい使いやすいですね、つながっていると、うん、でもう一つの方は床続きになっているので、今度はこちらは、まあ、室内なのでスリッパの収納であったりとか、あとは私は貯蔵庫とかでもいいかなと思います。そうですね、うん、なんかこう備品ですよね、トイレットペーパーとか、うん、ティッシュペーパーとか、うん、あとお水とか、うん、なんかこうたくさん常備しておきたいものとかもここに入れておくと他の部屋はすっきりしますしね、うん、はい、使い勝手いいんじゃないかなと思います。なんかこう扉の色の木目ってすごい柔らかいですし、優しい雰囲気があってとってもこう空間全体がふわっと柔らかくなりますね、うん、こちら、うん、先にご紹介しますね。はい、はい、ですね、ここ今立っているところから階段下がります。2段、うん、さあここは何でしょうか。はい、正解です、アウトドアスペースですね。はい、なので一番最初にご紹介したアウトドアスペースにつながる扉ですね、はい、こちらです、うん、おー、どうしよう。はい、中から見るとこんな感じです。中から見るとこんな感じですね、はい、電話式が鍵付けてあるので、うん、内側からセキュリティもしっかりしてるんですけど、うん、外にも鍵穴ありましたよね。あります、あります、はい、大丈夫です。今ちょうどクーラーつけてるの部屋としてはとってもいいですし、うん、私はここにちょっとこうハンモックを置いて、いいですね、ちょっとここでゆっくりしたいなとか、うん、あとはちょっとこうお友達とか呼んで、うん、ここを開けてここでバーベキューしたりとか、うん、っていうのも楽しそうですよね、うん、はい、ここが、そのアウトドアスペースを選んでる扉のところでした。はい、じゃあ次行きたいと思います。また全然光のこう光の入り方が違いますね。そうですね、明るい、明るい、明るいですし、うん、すごい広い、ここ天井高いですよね、うん、早速ですが皆さんに問題です。私は今どこにいるでしょうか。はい、まずね、間取りを見る前から質問って意味がわからないと思うんですけども、はい、ここはどこでしょうか。そこからちょっと出てみましょうか、お願いします。どっちから行く？こっち？こっちですよね。こっちに扉あるので、こう行こうかなと思います。こっち来る？こっち行きます。はい。私が今いるのは、はい、アウトドアスペースという場所にいました。今度は玄関を入っていきまして、すぐ手前にある扉、こちら開けていきたいと思います。じゃあ開けていきます。はい、じゃあこちらは、洗面室になります。はい、洗面室もうなんか私つい喋りすぎてしまうので、たくさんいろんなことを伝えたくなっちゃうんですけど、中でも今日ポイントだけ伝えていきますね。はい、はい、まずじゃあ、まずちょっとすぐ手前なんですけど、はい、僕から行きましょうか。
ちなみに壁厚収納ですね、はい、これ最近モデルハウス増えてきましたね、うん、はい、やっぱりこうこの壁の厚みを使って収納を使っているので全然邪魔にならないんですよね、表にできてないと。でこういう高さは全部こう実は変えれるようになっているので、うん、そうですね、化粧品とかそのまま置いたらこう落ちちゃうので、ちょっとしたこうボックスとか使ってここに化粧品置いたり整髪料置いたりとか、ひげ剃りとか置く場所にしたりとか、あとはここはあのタオルですね、タオルが落ちないようにここにこう入れていって使えるように。あとこれはゴミ箱ですね、ここにこう袋をかけて今度ゴミ箱に、でしかもこう隠せるってまた細かいところまで入り入れますね、ありますね、はい、っていう壁厚収納があります、はい、でその奥隣が洗面台とガス入れ乾燥機。もうこれはもう、まあ、オプションなんですけども、ほとんどの方がもうつけてますよね、うん、また私この洗面台の広さがとっても好きで、うん、結構横にぐーっと幅が広いんですよね。確かにこれ90センチあります。ああ、そうなんですね、はい、この奥に、洗面室を隣にお風呂が、はい、はい、あります。爽やかな色、本当です ね、ここ色がとってもいいですね、うん、はい、でこれも宝スタンダードさんの浴室になるので、もう他の動画を見ていただいている方はご存知かもしれませんが、ホーローですね、はい、ホーローっていう素材になります。なのでもうとってもあの水垢とか汚れとかすごい掃除がしやすい、あの壁の材質になってます。やっぱここですね、もういつもなんですけど本当に大きいんですよ、すっごいゆったり、疲れます、うんうん、仕事から帰ってきてここでハーってめちゃめちゃ気持ちいいですよね、はあ、今日も頑張ったな、でもこの色とっても癒される、うん、今日もよく頑張った、私頑張った、よし切り替えてご飯食べようかみたいなんですねよいしょ、でこうやってゆっくり使った後またあのさっきのウッドバルコニーに行ってビール飲んで、うん、お父さん方いかがでしょうかっていう感じですね、はい、浴室でした、はい、はい、洗面室の隣にさもう一つ扉があります、はい、まあ、ここも水回りまとめてあるので、うん、こちらを開けるとお手洗いですね、また可愛い壁紙入ってますよ、あ、本当ですね、はい、でしかもこう窓もしっかりこうついてるので、うん、光もよく入りますし明るいですし、うん、あとはやっぱトイレなのでしっかり換気があのできますよね、網戸がついてたりね、うんうん、あ、ここの、うん、あ、一応返します、はい、これちょっと見逃してましたね、うん、入ってるからこうあの何ですか、トイレ使うときには視線に入らないんですよ、うん、視界に入らないんですけど、実は扉の上にこうやって収納がつけられ、棚がつけられていて、うん、なんでそこにこうトイレットペーパーの備品を置けますね。そうですね、細かいあの配慮というかこういう使い勝手の良さってとってもいいですね。そうですね。続いては、1階の個室をご案内していきます、はい、ではまずこちらの扉ですね、はい、はい、とても可愛らしい雰囲気の部屋なんですけども、うん、そのなんか窓大きいからめちゃめちゃ明るく見えます。そうですね、はい、じゃあ個室が1つ目のお部屋になります、うん、はい、ここのお部屋が、4.5 畳ですね、うん、4.5 畳だから子供部屋とかにぴったしなサイズだと思います、ね、はい、もう1つこちら側あの大きな扉があるんですよ、はい、これ、まあでもね、収納なんですけども、うん、すっごい大きいんですよ、うん、本当に幅があって、本当ですね、スポット入るぐらい、うん、なのでこ
これだけ収納が大きいので、ここに全部収納、あの洋服とか入れてしまって、で、扉を閉めたらすっきり隠すことができるので、さらにお部屋が片付いて綺麗に使えると思います。はい、はい、じゃあ、この隣の部屋に行ってみたいと思います。はい、はい、じゃあ、ただこちらですね。はい、おお戻っちゃった。広いです、はい、広いです2回言いましたけど、とっても広い、うん、びっくりした、大きいですね。で、やっぱりこのここも窓が、しっかり大きいのがついているので、それでこう目線が向けて広く見えるっていうのもありますし、うん、こちら側は吐き出しの窓っていうもの名前ですね、はいはい、吐き出し窓なので外にこう出入りができるタイプの窓になってます、うん、ちょっと開けてみてもらっていいですか。はい、下に土間があるので外に出やすいですね、うん、はい、ここはベッドバルのところですね。じゃあそういうこと、それこそ先ほどのワンちゃんとかお部屋です、シシちゃんは散歩、行く行くって言って知らせますよね、うん、そうですね、ペットとの距離がね近くなります。あ、そうですね、うん、こっち側にこう出れるってとってもいいですね、うんうんうん、まあ、こちら側も、もちろん収納もあるんですけども、ね、なんか先ほどのお家と先ほどの部屋と扉のこの高さが違うんですよね、うん、ちょっとこう低いです。さっきのとかもしかするとその窓の辺まであったのかな、この辺ぐらいまでありましたかね、うん、ちょっと低い扉です。でもなぜかというと中に秘密があるんですよ。はい、じゃあ開けてみます。はい、おお、部屋も広いので収納もさらに広いんです、うん、階段の下ですね。そうですね、土地がこう階段の下をうまく使っているの で、うん、で中がやっぱ広いだけ電気とか、うんうん、あとはコンセントがついてますね、こちらにコンセントもあります。バッチリです。なのでやっぱり一回、家中掃除、掃除機とかも、うん、ここにこう隠して充電とかできますね、うんうん、はい、階段下だからっていうほど狭くもないんですよ。そうですね、結構頭がすごいゆっくりあるので、うん、狭いっていう感覚あまりないです、うん、はい、でも180とかある方だとここは当たるかもしれないですけど、うん、こっちは絶対当たらないですね。そうですね、うん、たくさん収納できますね、うん、そう、当たらないのになぜかちょっと下げちゃいますよねでは2階に上がっていきたいと思います。はい、この先ほど見たお部屋で、1階は全てになるんですけども、この隣ここからまた2階に上がっていきます。楽しみですね。楽しみですね最初にこうちょっとだけお話ししたんですけど、LDK 2階リビングダイニングキッチンが2階付けちゃった2階にありますので、まずそこからご紹介していきます。はい、すごいですよ、めちゃめちゃ明るいです。すごくなってまた全然1階とこう光の入り方が違いますね。そうですね、明るい明るい明るいですし、なんかすごい広い、うん、ここ天井高いですよね、うん、はい、ここ天井高い3m10あります、うん、3メーターですよ、天井の高い家ですよ、どこそどこしかもちょっとこう、入ってきてこう今ちょうど映ってると思うんですけども、四角い窓が4つ、あ、おしゃれですね、とてもおしゃれですね、うん、はい、ここから光もこう入ってきますし、でこの先がウッドデッキがある場所、はい、あのね、あのウッドデッキです、例のウッドデッキ、はい今こうカーテンついてないので、うん、まだできたかったですね、はい、だから光がこうよく
入ってくるんですけども、それでもなんか暑いなって感じがないんですよね。やっぱりそれって木造住宅だからですかね。そうですね。木の断熱効果というか、あるので、すごい柔らかい光が入ってきて、こうポーッとポーッとしちゃいます。すごいですね。じゃあせっかくなので。ウッドバルコニーに行ってみましょうか。はい、行ってみましょう。出たとこから風がふわって、めちゃめちゃ気持ちがいいですよ。すごいな。こう、テーブル置いて、椅子置いて、ちょっと朝のまだ暑くない時間帯とかに入れて、バルコニーで朝食をですね。いいですね。そんなおしゃれな朝を皆さん迎えませんか、ここで。もう沖縄もね、定期的になんとか流星群ってやっぱありますけど、その時にここにちょっとこうシート広げて、まあ、ちょっと今まだ綺麗ですけど、ここにゴロンと寝転がってみてもいいですし、見上げるのもとってもいいですよね。これはいい。これはいい。ちょっと風強いけど、今日ちょっと風強いですね。はい、風通しがすごくいいので、洗濯物とかよく乾きそうですね。本当ですね。気を遮るものも来ないので、よく乾きますし、楽しいな。いいな。広い。この広さとっても贅沢ですね。いいですね。ちょっと土地広かったら私もこうやって広げたいですね。しかもこのウッドデッキの塗装とかもいろんな色があるので、そうでしたね。お家の外壁の色とか、あとはこう空間デザインとかに合わせて、この色をこう変えて合わせて。ここがまあリビングになるんですけども、リビングからウッドバルコニーがこう、私座ってて、目線の先にこうあるじゃないですか、だから床がこう続いてるような感じがして、なんかこう部屋がもっと広く見えるんですよ。あ、そうですね。こういう効果もありますよね。床が続いて広く見えて、もしかするともう少し似た色にすると、もっとその効果が出るかもしれない。そうですね。もしかすると床もちょっと例えばブラウンとかの床色の時に、あ、ちょっとだけ回せて濃いブラウンにしようとしたら、もうパッと見ちょっと目の錯覚を起こしますよね。これはいい。よかった。ハンモックここに持参していきたいです。いや、ここに置いてハンモック、ここに置いてハンモックで、そんな色のとこ置いてないです。これがスキップフロアっていう構造の一番わかりやすいところですよね。例のスキップフロア構造ですね。いい感じですね。いい感じです。とってもいい感じです。後藤さんがこんなぴょん。また全然1階とこう光の入り方が違いますね。そうですね。明るい。明るいですし、なんかすごい広い。ここ天井高いですよね。しかもこれ、可愛いですね。
うん、黒のアイアンの手すりですね、うん、こう色が選べるんですよね。はい、はい、白と黒ですね。今回は多分床とか扉が白を基調としているので、うん、特に黒にすることでこれがポイントになって、あの差し色といいますか、うん、おしゃれですよね。白に合わせて目立たなくして部屋を広く見せるっていうのもいいです。うん、でもここは今回黒の方がおしゃれだと思います。そうですね、なんか隣の少し段差があって木目の壁紙になってるので、うん、こういう木と黒ってとてもこう相性がいいですよね。うんうん、はい、じゃあ入っていきます。はい、これが、まあ、スキップフロアっていう構造の一番分かりやすいところですよね。うん、例のスキップフロア構造ですね。例のスキップフロアです。うん、いい感じですね。いい感じです。とってもいい感じです。なんかお家でおしゃれなカフェにいるみたいな。うん、はい、あの本当に外から見るととってもこのお家ってコンパクトなんですよ。うん、なのに中に入るとめちゃめちゃ広く感じるんですよ。うんうん、この作り方やっぱりすごいいいですね。そうですね。こうやってあの1階のアウトドアスペース、それから、アウトドアスペースか1階の部屋も少しこう段差がありましたよね。うん、部屋に行くとき2段階段差が、うん、でそこと、でそこ1階から2階、2階のここからさらに、半階とかこれが上がってのリビング、うん、ダイニングキッチンの空間、少し少しずつ段差をずらして作ることでたくさん広い空間をいっぱい作ることができるんですよね。うん、こちら側が、ダイニングスペース、はい、ですね。この大きい窓がありますね。はい、はい、用意されてるんですけども、やっぱり私の毎日この朝食なんですけども、ね、そうなんだ。でもクロワッサンと、うん、なんとかおしゃれな、ブドウとか、うん、あのうちの家庭なんです。うん、まあ、皆さんもこういうあの朝食ができるからと毎朝ね、あの白米とは言えないんですけどザ和食じゃないですか。和食ってこんな洋食かっておっしゃるなら朝食食べてもらっていいですけどあのいいなと思うのが、朝ってやっぱりちょっとバタバタしちゃう時間じゃないですか。うん、で朝バタバタするときにあの人の通りだったり、うん、車の通りが見えるんで、うん、やっぱ気持ちもこうちょっと焦ってしまうんですよね。うんうん、ただ2階ってなるとこういう人の通りと車の動きが全くあの見えないんですよ。うん、そうですね。でしかもなんか空が見えるっていう、うん、朝から少しこう気持ちに余裕を持って朝を迎えて一日を始めたという、うん、とってもいいなぁと今ちょっと思いました。うん、何しておきましょう。はい。で、この一番奥が、キッチン。はい、うん、あ、素敵ですね。素敵ですね。もう素敵ポイントがいっぱいありすぎて、うん、ちょっと伝えてみるかわかりませんが。まあ、この壁紙、あ、天井ね、この壁の壁紙と、またこう、雰囲気があって、キッチンのデザインも、ちょっと柔らかい、白が木目になってるんですよ。はい、うん、で、それプラス、その奥が、細かいレンガ調の、あ、レンガタイル調の、うん、クロス。で、しかもこれ、私触ってるからわかるんですけど、凹凸がしっかりあるんですよ。うん、で、こぼこして、本物みたいです。とっても。本当だ、本当だ。はい、ここ。で、こう表面がつるっとしてるので、掃除もしやすいですし、はい、これちょっと初めて使います？もしかして初めてですね、初めて見ました。なんかどんどん壁紙進化してますね。うん、年々みたいです、うん、はい、で、こちらがキッチン、はい、キッチン本当に広いですし、うん、収納がたくさんありますね。うん、めちゃめちゃたくさん入りますね、キッチン周り。すごいですね、これは。一軒家ですね、ご家族で、うん、ですね、なると思うの
ので、そうなったらお鍋とかフライパンとかだけでもたくさんあると思いますし、あと食器ですね、うん、食器。それから、家電とか、はい、質問の家電とか、うん、そういうのもやっぱり収納できた方がいいので、はあ、この空間だけで全部収まりますね、うん。こちらも高田スタンダードさんの、はい、キッチンでした、はい、あ、そうですね、1個だけ、こっち側がそうですね、こういうコンセント、はい、ここと、あともう一箇所、はい、こちらにもね、よし、はい、何もあります、うん、なんだかんだ家電っていっぱいありますからね、うん、電子レンジ、炊飯器、ケトル、うん、コーヒーメーカー、うん、ありますね、いろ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 こっちにも発見しました。こっちにもありますね、うん、なんかこうお菓子作りたい時のミキサーとか、うん、刺してこっちでやったりとか、朝からスムージーを作りたいなっていう。おしゃれ。こういう家にはスムージーですよね。そうですね、うん、まあ、私も毎朝作ってるんですけど、ね、まあ、さっきお米って言ってたちょっとカットしてじゃあ奥に進んでいきます。はい、なんと2階はこうやってリビング、ダイニング、キッチン、はい、これだけでも広くスペース取ってあるんですけど、はい、さらに奥にまだ部屋が続くんですよ、うん、はい、それをご紹介していきます。はい、はい、でまず扉がトントントンって3つあるんですけど、うん、突き当たりのこっちから見ていきますね。はい、うん、2階のお手洗いです、はい、はい、高級感ある床と扉、うん、キャビネットタイプ、木目のキャビネットと、それから、モザイク調なのかな、うん、の壁紙ですね、うん、はい、でここも同じように上に収納がついてますね、うん、上に収納があります、はい、まあ、1階の話なんですけども、このあのトイレのタンクの部分を隠しているキャビネット、うん、左右が扉がついていて、こうやってあの収納になっているので、うん、掃除用具とかすぐ使いたいのはこっちに入れておきますよね、うんうん、これ人気ですね。これとっても人気です、うん、確か3色 ?4 色あ、そんな4色ぐらいあったと思います、うんうん、もっと明るいブラウンと、うん、あとは白とか、うんうんうん、ありますね。2階の窓もしっかりこう換気ができます、うん、はい、ちょっとご紹介しておきます。あのご紹介動かすことはできないんですけども、あの自動洗浄ですよね。あ、自動洗浄ですね、うん、自動洗浄ができます。なので、まあ、座っていて立ち上がったら数秒後に自動流してくれるっていう便利なあのオプションもつけることができますので、はい、こちらもおすすめです。はい、じゃあこちら開けていきたいと思います。じゃあまずこっちのお部屋から入っていきますね。はい、おー、すごい。これは見せる収納ですね。見せる収納ですね、うん、見せる収納の魅了する、魅力的、うん、魅力的な収納ですね、うん、ただただあの見える収納を見るだけじゃなくて、こうおしゃれにこう飾ってなんかお店みたいに使うことができる収納ですね、うん、何より棚とかデザインが可愛いですよ、うん、可愛いですね。こういうなんかナチュラル木目、うん、でレールのところだったりパイプが黒、はい、うん、木と黒は最強ですね、うんうん、一応白も選べて、あ、そうですね、板もいろんな色が、ね、色と木の素材とかも選べますからね、うんうん、はい、豪華かな、これは、うん、優しい感じです。なんかぬくもりがありますね、うん、っていうのは部屋がちょっと柔らかくなります。で窓も大きいのでよく光も入りますし、うん、今あれですね、子供部屋の仕様で飾り付けはしてるんですけども、うん、インテリアをしてるんですけども、うん、天井も高いですし、いいですね。いや、子供部屋というか 4.5 畳だったらお子さんの部屋ぴったしなんですよね、うんうん、大きすぎず狭すぎず、はい、ではじゃあ次の隣の部屋見に行ってみて、はい、すごいですね。下にも2部屋とアウトドアスペースがあって、うん、さらに上にも2部屋あるんですよ、ね、贅沢ですね。贅沢です。じゃあこちら、はい、さあ、
あ、はい、すごい広いですね。広いです。うん、そのとおり、高校目線を向けますね。うん、対角線上にある光をして、こうやって風を受けて、この部屋の目印、うん、はい、こっち側にも目印の方がついてます。で、これやっぱりつける壁だったりとか、どの側につけるだったり、うん、どの組み合わせにするっていうのも、あの、自由に選べますし、うん、ただこれ自体が可能なのになっているので、はい、高さを変えて、もう一つここにあのパイプつけて、うん、もっと収納、あの、洋服をかけれるように、うん、あの、収納できますからね。はあ、ここ広いですね。 6畳か、うん、6畳ありますね。本当に外から見たらこんなにコンパクトなのに、うん、個室一つ一つが十分な広さがあるんですよ。本当に、なんか先ほどリビング、ダイニング、キッチン見ると、あの、広く取ってあるので、うん、他の部屋じゃちょっと狭くしてるんじゃないかなって見ちゃうんですけど、うん、そうでもなくて、やっぱり見学に来られた方も、うん、あれってあ、広い、明るいがまず一つ広い、明るいの後に細かいところを、いや、これいいなとか、うん、これ使い勝手いいねとか言ってくださいますね。うん、あ、2階の個室でした。はい、じゃあ1回リビングに戻りたいと思います。はい、はい、個室から出てきて開けたこの景色の眺め、いいですね。いいですね、うん、最高だ。いかがでしたでしょうか。本日ご紹介したお家は、イエラモのスキップフロアというお家でした。最初にご紹介した3つのポイントなんですけども、1つ目、このコンパクトな空間の中で大空間を作り出すスキップフロアパート。なので個室が、4つですね。個室が4つ、でさらにアウトドアスペースがありましたね。でさらに2つ目、リビングダイニングキッチン、私が今いる場所がリビング、さらに奥に、ダイニングキッチンが全部2階の空間にあります。なので見える景色ももちろんいいですし、空間天井をぐーっと高く作ることで、とってもゆとりのある空間を生み出しています。はい、そして3つ目、大きなウッドバルコニー、あの、めちゃめちゃ広かったですよね。はい、これまでご紹介してきたお家の2倍の大きさがありました。そこで朝食だったり、夜星空観察をしたり、いろんなことができますよね。家族揃ってバーベキューなんかもいいんじゃないかなと思います。今日の細かいところまでたくさんご紹介させていただいたんですけども、もし実際にご覧になりたいなという方は、ぜひあのホームページより、あの、ご予約をされた上で、ご見学をお願いいたします。でさらに他の物件、他のお家もいろいろ動画でご紹介しているので、ぜひそちらも、YouTube からご覧ください。あとはですね、あの、このお家、いろんな物件それぞれのおしゃれな写真とかを全てインスタグラムにもアップしてます。ブログもありましたね。はい、ブログでもご紹介しているので、ぜひそちらもご覧ください。では本日のご案内は以上になります。ありがとうございました。しっかり朝日を浴びて朝を迎えるって言われてますね。いいですね。うん、朝起きてきてこんなに疲れますから、もう完璧な朝だ。セロトニンが、セロトニンって分かんない。セロトニンがこう、あの、太陽光を浴びて出てくる物質、うん、幸せですよね、うん、セロトニンがあってからガッとこうリズムを作っていくんですけど、もうバンバン出ますよ。セロトニンが果たして合ってるのか、後でちょっと Google で調べます。はい